はい、皆さんこんにちは。こちらですね、有神論物理学の誕生の本紹介の後編に入ります。前編においてはですね、著者のですね、中込輝明さんがですね、どういう動機でですね、有神論物理学の誕生というね、本を書くことになったのか、というか、つまりですね、自分の理論である量子モナド理論を、作るに、至ったのかと、ね、いうことについてお話ししました。ね、相対性理論や量子力学について、その意味がよくわからないということで悩んでいて、わけですね。で、具体的には、まあ、このようなね、前回お話ししたようなことが問題としてあると。で、それを解決するためにどうしたらいいかということで思いついたのが、ライプニッツのね、モナド理論をヒントにして、量子モナド理論というものを作りました。で、それはどんなものなのか。はい、量子モナド理論。こんな理論ですね。この世界にはモナドとその内部世界しかないよということですね。どういうことか。まあ、モナド。これはまあ、ライプニッツのモナド論から、借りた言葉ではあるんですけども、まあ、例えばですね、まあ、モナドっていうものがね、一つあると。で、その中には意識と意思が存在してますねと。で、これですね、モニターをイメージしてもらえばいいんですね。パソコンのモニターとかタブレットとか、まあ、スマホとかモニターあるじゃないですか。まあ、それをイメージしていただければいいんですけど、そこに、だから、意思と意識が入って、が備わった存在があって、そこにはだからテレビ画面、モニターのようなものがありますね。で、このモニターの中がいわゆる私たちが、生活している現実世界が反映されているということですね。だからすごく分かりやすく言うと、まあ、このモナドっていうのは自分個人だと。だから他の他人の、他の人たちのモナドも当然あるわけですね。で、当然このモナド、他の自分以外のモナドの中にも意思と意識が入ってますね。ただ、一つ決定的に違うのはですね、そのね、他者と、関係を、持つとき、他者と触れ合うときにはですね、実際に会って、まあ、握手したり、なんかね、触れたりとかしてる場合においても、実はこの画面を通じて、コミュニケーションを取ってるのと変わんないよっていうことなんですね。ちょっとわかりづらいですね。で、このモナド、だからモナドはたくさんあるわけですね。複数あって、ただしモナドそれぞれは意識と意識があるんで独立してはいるんだけども、各モナドにはですね、予定調和と呼ばれる通信が存在していますと。で、この予定調和っていうのは、まあ、これもライプニッツの言葉からね、モナド論の言葉から借りてるだけであんまり意味はないんで、まあ、通信というふうに考えてくれればいいんですけれども、これどういうことなんでしょうかっていうことなんですけども、モナドはね、意識がある、意思もあるわけですね。だからあるモナドの意思による決定がですね、予定調和により、通信により、すべてのモナドに通信され、時間は進むということなんですね。まあ、これについてもね、後で詳しく触れてみたいなというふうに思います。で、これが実は世界モデルなんだということですね。この世界はこうなってるんだという一つのモデルを提唱したわけですね。で、これね、もう少し具体的に見ていくためにですね、量子モナド理論のイメージということでですね、こんな風にイメージしてもらえるといいかなというふうに思います。ネットワークゲーム、戦車の対戦型ゲームをしていると思いましょうと。で、私がですね、戦車、パソコンの前に座って、パソコンのモニターを前にしてですね、戦車ゲーム、戦車の対戦型ゲームをやってますよと。で、私自身は意思と意識を持ってますよ。だからまあ、だから一つの、モナドですね。で、このパソコンの前で戦車を操縦しています。時には大砲も撃ちますと。自分の戦車は自分で、操作できるわけですけども、この画面上にはですね、他の、戦車も現れる。で、他の戦車っていうのは実は他のモナドの人の意思や意識によって、まあね、操縦されてるわけですね。で、これって結局実際に合ってるんじゃなくて、このモニターを介して画面の中で、ね、対戦するわけですよね。だからつまり現実世界もそうなんだよということですね。私たちが、まあ先ほども言ったかもしれないですけども、人々と例えば会うと、ね、接触すると。でもそれはね、実際に存在している他者を、触れたり、接したり、コミュニケーションを取ったりしてるというふうに思っているけど、実態は、ね、このパソコンの画面を通じて、コミュニケーションし、接しているように思い、会話しているように思っているんだということですね。だから、このようなバーチャルリアリティみたいなもんなんだと思うとイメージしやすいんですかね。だからちょっと、イメージとしてですね、映画マトリックスと
というふうに書いたんですけども、これはだからこちらのね本を読んだ時にそのイメージとしてですね、マトリックスの映画を思い浮かんだわけですね。まあ、マトリックスのまあストーリーはまあどうでもいいっていうか、まあとりあえずひとまず置いといてですね、そのストーリーが展開される世界っていうのは実は拡張現実なんですよね。実際の人々はなんかどっかに寝かせられて、頭になんか変な装置つけられて、そしてだから、脳内の中で、脳内に起こる、仮想現実の中で人々が生活しているようななんか未来なのかな、何なのかな、そういうね、出来事、未来の中、未来におけるその仮想、仮想現実というものが、現実化してしまった世界を描いた映画ですけれども、実は実際もそうだったんだということですね。だから、この世界にはモナドとその内部世界しかないっていうことなんで、実は空間というものが実は存在してないですね。空間というものはこのモニターを通してあたかも存在しているように思っているだけだというわけですね。で、そうですね、もう一回ちょっと時間についてね、述べたいと思いますね。で、中込さん の, 相対性理論における最大の不満はですね、ミンコフスキー4次元時空っていうものをね、認めてしまうと、そんなものが実在してしまうとするとですね、まあ、今がないじゃない、まあ、自由意志の否定になっちゃうわけですよね。まあ、今がないじゃないかってどういう意味かって言ったら、まあ、前回もお話ししたようにミンコフスキー4次元時空というものを認めてしまうと、過去から未来まで全部つながっちゃった状態なんだと。今というものがない。でも現実、私たちは今を生きてるだけじゃないですか。これも今だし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 ということで、今っていう時点を生きてるだけである。だから今っていうものをちゃんと実現できるようなモデルにしないとダメなんだ。じゃあ今これどうやって実現させるのかって言ったらば、各モナドには意志があります、意識があります。あるモナドの意志による決定が予定調和により全てのモナドに通信され時間は進むということですね。まあ、どういうことか、例えばある モナドが何か意志を発動しましたと、それモナドの飛躍というような、ね、表現を してるわけですけど、モナドが飛躍しました。そしたらそれが予定調和によって一斉に全てのモナドに通信されてですね、時が1個進むわけですね。だから複数いるわけだから、その複数のモナドが何かその意思を発動して何か決定した時に、意思で決定が行われた時に、全てのモナド間にですね、予定調和を通じて通信され、時が刻まれる。だから離散的な時間の進み方をするよと。そうするとですね、このモナドっていうものがですね、この今しかないというようなね、このモナド理論に、量子モナド理論における時間というのは今しかないというような、構造を作ることができるんだそうですね。あと、そうですね、量子力学においては、まあ、観測の問題というのが一番大きかったですね。で、その観測の問題どうやって、解決するのか、ね、さあ、モナドには意識とか意志っていうものがもう備わってますねとね。で、まあ量子力学って心と相性が良くないっていうふうに中込さんは、言うわけですよ。どういうことかっていうと、例えば量子力学において、例えばですね、スピンっていうものを考えたときに、観測する前は上向き、例えばですね、上向きスピンと下向きスピンが重ね合わせの状態になっていて、観測したときにですね、あ、上向きスピンだとか下向きスピンだっていうふうに、分かるわけで、それまでだから重ね合わせの状態になってるっていうのが量子力学の、特有のね、奇妙な、性質なわけですけども、それって心と相性が良くないですか、つまり良いんじゃないですかって聞いてるわけですね。どういうことかっていうと、例えばですね、明日ピクニックに行きますと、ね、まあ明日旅行に行きます、遊びに行きます、海に行くか山に行くか、さあどっちに行こうかなと。で、この時海に行こうか山に行こうか、どっちに行こうかなっていうふうに考えている心の中っていうのは、まさに重ね合わせの状態、電子のスピンがマイナス1なのか、上向きスピンなのか下向きスピンなのかが重ね合わさった状態、混合状態と一緒じゃない。で、明日海に行こうかな、山に行こうかな、海に行こうって決断した時っていうのが、だから、量子力学でいう観測をした時ですね。だからその、通常はですね、だからそのもつれて、量子が重ね合わせ状態になっているようなものであっても、その意思によってですね、はい、意思が決定しましたっていうことによって、そのかいわゆるその波速の収縮というものが起きますねということになっているということですね。
で、そうですね、まあ、今こんなふうに話をしたんですけども、実は話はもっと複雑でですね、このモナドっていうのは、なんかあたかも一個人がそのモナドの中に入っているような言い方をしたんですけども、例えば原子分子も一つの、モナドの、ね、最小単位に近いものであると。そういうものにも石とか石の原子的なものが含まれていて、それの複合体が例えば生物とか、まあね、巨大観測装置とかの形作ってますねということですね。だから電子とかそういう素粒子っていうのは単一モナドだから、なかなかその、混合状態になってても、それが自分ね、自分っていうか自分、まあ自分でいいや、自分一つがですね、決定するとなかなか難しい、時間がかかるのかもしれないけども、例えば観測装置なんていうね、多数のモナドが集まったもので、その電子の運動を重ね合わせ状態を見てあげるとですね、もう多数のモナドが集まってるわけだから、どれかがその観測っていうか、観測じゃないですね、意思による決定を行うことによって、その波速の収縮が、起きる。だから、電子の重ね合わせを観測装置という多数の、モナドで構成されたものを見ることによって、その意思が発動しやすくなって、収縮が起きやすいよというようなモデルを作って、観測問題が解決したというふうに述べていたんだろうというふうに私は解釈するわけですね。まあ、だから一番最初にも言ったのかもしれないですけども、大変ね、こちらの本ではですね、大変分かりやすい説明で、イメージをつかむのは大変、優しいんですけども、でも詳細に関してはですね、かなり難しくてですね、量子力学の観測問題がなぜ解決できたのかっていうことに関してはですね、まあこういうようなのかなっていうようなイメージでしか捉えられてないんで、実は違うのかもしれないですね。ちょっと間違って言ったら申し訳ないです。で、そうですね、さらに詳細にですね、このモナド理論ね、知りたいっていう人はですね、まあね、残念ながらこちらの本は今、そのアマゾンの方にも出回ってないし、絶版にもなってるしっていうことを話したんですけども、実はこちらのですね、安江邦夫さんのですね、神の物理学っていう本ね、まあ、蘇る総領域理論、まあ、湯川秀樹さんの総領域理論っていうものを使ってですね、安江さんなりの、まあ、まさしくね、こういう宇宙モデルを作ったということなんですけども、この本にもですね、実は中込さんの、素粒子論研究に乗って、た論文が掲載されてるので、まあ、論文だけでね、論文だけっていうか、その論文見て、理解してやろうっていう人はですね、ぜひね、こちらの本は今出回ってるんで、Amazon とかで注文できるんで、ぜひこちらの本買って、まあ、その論文の部分だけ読むっていうのもありですよね。さあ、量子モナド理論、イメージ、そうですね、私だから全部分かってもらおうとは思うはないんですよ。というのは私自身も全部分かってないから。だから私自身がなんかイメージできたことをこうやってお伝えしているわけなんですけれども、じゃあこのような考え方が昔からなかったかといえば、実はあったんですね。それはどこにあったかって言ったら、仏教思想の中にあったんですね。で、この量子モナド理論、中込さんが提唱した量子モナド理論に最も近いと言われているのが、由意識論って言われているもんですね。識しかないよ。世界には色と呼ばれる、なんだかよくわかんない、実体のないものしかないんだよっていうのが由意識論ですね。ただまあこのね、由意識ね、まあウィキペディアとかで見てもなんかよくわからないんですよね。ただもう少しその仏教思想の中でわかりやすいものとしてですね、般若心経ってあるじゃないですか。ね、鑑真在菩薩行人般若波羅蜜多智正見五蕴皆空同一切空役ね。その般若心経っていうのはですね、観自在菩薩、観音様がですね、シャーリー氏、シャーリープトラっていう、ブッダの弟子の中で一番知恵がある、ね、シャーリープトラに対してですね、観音様が悟ったことをね、教えて聞かせるよっていうのがこの般若心経ですね。まあ、大元があって、それをさらにまとめたものが般若心経ですね。276文字でしたっけ。大元の、ものすごい長い長文のお経を、そのエッセンスをまとめたものが般若心経で、その中です。有名なこの語句がありますね。鑑真在菩薩行人般若波羅蜜多智正見五蕴皆空で、うんちゃらかんちゃらかんちゃらで、色即是空、空即是色。ね、これは有名ですね。般若心経の中で最も有名な、語句の一つですよね。色即是空。色っていうのはこれ物質ってことですね。物質っていうのはすなわち空だよって。実体がないんだよ。ね、
実体がないっていうことはすなわち物質なんだよ。これだから仏教思想のすごいことは色即是空で終わんないんですよね。その空っていうもの実は物質なんだ。だから物質と何もない実体のないものっていうのは表裏一体のものなんだよっていうことを言ってるわけですね。だからモナドの例で言うとですね、物質っていうのはモニターに映った像に過ぎないよと。でもこのモニターの像に映ってるものっていうのも私たちはこういうふうに認識してるわけだから、まあ物質と言ってもいいんじゃないっていうことですよね。だから般若心経の教えっていうものがですね、だから観自在菩薩が悟ったものっていうのがですね、その、ね、観自在菩薩が悟ったものっていうのは実はこの量子モナド理論に非常に似ているんですねということですね。だから般若心経の中にはその無限自微絶心にっていうことで、まあ味もないよ、匂いもないよ、なんか音もないよみたいなことで、でなんかね、私たちは味があるように思えるし、ね、音もね絶えず鳴ってるようなふうに感覚として感じてるんだけど、実際はそういうものっていうのはないんだって、ね、いうことでですね、実はこの般若心経が唱えている、つまりまあ大乗仏教の一つの到達した思想というものがですね、この量子モナド理論の考え方に酷似していると言ってもいい。ね、まあこういうね、予定調和とかね、そういう量子力学とかそういうものは全然一切ね、考慮に当然ながら入っていないわけですけども、その全体の思想としてはですね、量子モナド理論に近いものが感じられますねということなんですね。で結局ですね、この量子モナド理論じゃあ正しいのか正しくないのかっていうことはですね、残念ながらわからないわけですね。というのも、何か理論をね予測したりとかそういうことをできないと、その理論が正しいのかもしくは間違ってるのかさえわからないわけですよね。だから多世界解釈のところでも言ったようにですね、観測問題における多世界解釈、この、世界っていうのは、この宇宙っていうのは観測するたびにパラレルワールドがどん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 増えていく世界だっていうのもですね、量子力学の観測問題の一つの解釈としてはいいんだけども、じゃあそれが実際に、正しいのかどうかって言ったらば、それは分からないわけですね。だからこの量子モナド理論も何か現実世界の何か、ことをですね予測したりとかですねしない限りはですね、これが合ってんのか間違ってんのかさえ分からないんですね。だから残念ながらこの理論は、発表された当初からではあるんだろうけれども、まあね、異端の物理論のままではあるわけですよね。ただですね、その私としましてはですね、そうですね、一番最初の前編でも言ったようにですね、異端の物理理論をヒントに宇宙がどうなってるのかね、自分で空想したい人だったわけなんですね。でこの量子モナド理論があると都合がいいような、現象があるなっていうふうに実は思ったんで、ちょっと最後にね、そんな話をねしていきたいなというふうに思います。まあ専業案、私の案なんですけども、まあ共時性シンクロニシティと呼ばれるものがありまして、まあ最近でも動画をですね、ユング・パウリ、シンクロニシティっていう動画をね、前編後編で上げたわけですけども、このシンクロニシティを説明するのに、この量子モナド理論って非常に都合がいいんじゃないかっていうふうに思ったわけなんですよね。というのはどういうことかって言ったらば、まあ何回も話してることなんですけども、その前の動画でも話したんですけども、例えばユングがね、シンクロニシティに目覚めたっていうか、まあ強烈なシンクロニシティ体験、共時性体験をしたのです。はですね、あるクライアントと、面談というかね、治療を行っていたと。その面談の時にですね、治療を行っている時にですね、この治療者が自分の夢を話すと、黄金に光り輝く虫のゴフを、もらった夢を見たっていう話をしている時に、後ろで窓をどんどん叩くものが音があったんで、後ろ振り返ってみたら、まさしく黄金虫と書く黄金虫が、窓を叩いていたと。ね、で手に取って、見てみたら、そのこの夢で見た黄金に輝く虫と限りなく近い黄金虫が実は部屋に入ってこようとしたんだねみたいな。でこの、体験がですね、この患者にとって非常に有益な体験に経験になったということですね。だから共時性っていうのは、意味のある偶然の一致ということなんですけども、これって決定論的な世界においては非常に起こる、そのようなシンクロニシティが、生じるっていうのは
本当に奇跡的なことですよ。というのはですね、まあ、決定論的な世界、まあ、因果律が適用される世界においては、その例えばビリヤードの球がどういうふうに動いていくのかっていうことでちょっとイメージしやすいと思うんですけども、例えばビリヤードをここに、ある速度でポンと、ね、突きましたと。で、球は動いていきます。だからまあ決定論的な世界、まあ、因果律が適用できる世界においては、まあ、その速度においてですね、その角度、その速度、打った時の初速度とかね、力の入れ具合とかでその予測できるわけですけども、そのビリヤードの球っていうのは現実世界においてはいくつもの、ね、単独で存在してるわけだけど、いくつものビリヤードの球が存在してて、こうやってジグザグになってるのは、そのそれぞれの球にバンバンぶち当たってるイメージで考えると、いいんじゃないですかね。だから現実世界っていうのは、いろんな球がですね、ぶち当たって、その結果到達してるわけですね。この、人の、まあ、例えばこの面接に来てる人も、そのビリヤードの球が打ち放たれて、何回も、他の球にぶち当たった結果ここに来た。で、このコガネムシさんもですね、そのビリヤードの球で例えると、いろんなとこにぶつかり、いろんな球からの妨害なり何なりを受けた、その結果に、ユングの家の窓を叩くと、その時刻にね、この面接を行っている時刻に、窓を叩くと。恐ろしい偶然ですよね。その決定論的な世界、いわゆる普通の世界においてはですね、このようなことは起こりづらいというか、まあ確率的に起こり得ないと思われるんですけど、でもこの量子モナド理論を使うとですね、結局私たちが認識してる、例えばこの、ユングの立場で考えると、ユングっていうのは一つのモナドの中に入ってて、ユングが経験してることはこの画面の一つの画面の中で展開されることだというふうに考えるとですね、これがだから一つのモナドだと、モナド内の出来事だとしたらば、この画面に、このね、クライアントと、会話をしている時に、コガネムシをこの画面に、ね、この意識の作用によってですね、この画面上にコガネムシを登場させるっていうのは、たやすいことなんじゃないんでしょうかねっていうふうに思ったわけなんですよね。この世界がたった一つしかなくて、いろんな因果の果てに、ね、現れてた先に出てきて出来事と遭遇してるっていう風になったら、そういう世界であったならば、このようなことが起きるっていうのは奇跡的な感じだけども、このようなモナドの世界においてはですね、各々が見ているモニターの中にですね、コガネムシをね、自分の意思によって、コガネムシをね登場させるっていうのは別に難しいことじゃないよね。つまり、量子モナド理論っていうのは、もし共時性、シンクロニシティと呼ばれるものが存在するんだとしたらば、非常に相性のいい、その共時性、シンクロニシティが何で生じるのか、だから意識によってその必要なものがこの画面上に現れるとかね、そういうような理論を作ることによって、量子モナド理論と、シンクロニシティの世界、シンクロニシティが起きる世界っていうのは相性がとてもいいんじゃないかなというふうに思った次第でありますね。はい、というわけで、まあね、こちら唯心論物理学の誕生の本紹介をいたしました。そして、ね、その本は今入手は非常に困難だって言ったんですけども、こちらね、2023年の4月に万物の起源、中込輝明さんの2冊目の本が出ました。こちらも十分その内容をカバーするものになっているので、気になる方はまずこちらの本を最初に求められるのもいいかもしれないですね。こちらはだから25年ぶりに出した本ということで、量子モナド理論が進化しておりますね。進化したものを乗っけてるわけですね。ね。だから進化した結果ですね。ついにですね、量子モナド理論による人間編とかね、お金とはとかね、ついには霊界編というね、ことまでね書かれるようになった。興味ある方はぜひ読んでもらえたらなというふうに思いますね。でね、私は驚いたんですね、著者のプロフィールを見たらですね、なんと高知大学の名誉教授になってるんですよね、中込さんね。こちらではですね、量子理学の量子力じゃなくて唯心論物理学の誕生においてはですね、中込さんはですね、高知大学の助教授だったんですね。助教授だったのに教授になって名誉教授、ね、大出世していたと。中込さんって、
量子モナド理論以外なんかやってたんだねと。ね、この量子モナド理論はさすがにそのね、180度、今までの既存の理論が180度転換された理論、素晴らしい理論であると思うんですけど、でもそれが業績としてね、認められるとは当然思えないので、何か他にね、実は中込さんはすごい偉業を成し遂げていて、その結果、高知大学の名誉教授にもなられていたんですね。で、趣味にですね、こんなことも書かれていますね。霊的プログラミング。一体何なんだよと。プログラミングに霊的がついちゃってますね。この霊的プログラミング一体何なのか非常に興味あるところではあるんですけれども。はい、というわけで見ていただきましてありがとうございました。